うーし、アルテマンです。さあ、今日の動画はマルチプレイの基本動作ということでね、やっていきたいと思います。ここもとね、マルチプレイ、ギガ伝説級とか伝説級でね、無番、今画面に表示されているような無番で周回をしようとしてもですね、もはや無法地帯というか、全然こう、ゲームになっていないというようなね、お声をライブ配信でね、いただきますので、本当にそうなのかと、上手い人なんて、ね、いくらでもいるでしょっていうね、そういう認識でいるので、本当にね、そうなのかどうかっていうのを現地調査をさせていただきました。でですね、やはりマルチプレイを行うにあたって、3つほどね、自分が気をつけてることがありますので、そちらを中心にね、見ていこうと思います。では、まずは、マルチプレイをプレイしてるね、模様をご覧いただきたいと思います。さあ、マルチプレイやっていきましょう。無番ですね。ドキドキしますね。さあ、マッチングしました。ゴッドハンドですね。OK しましょう。さあ。お!蹴られた!蹴られましたね。蹴られましたね。おお、こういう時はね、ちょっと、ってなりますよね。さあ、2回目マッチング。あ、伝説級ですね。伝説級なら、といったところですが、さあ、出発しないですね。伝説級ですけど、各パーティーの装備をじっくり見てるんですかね、ホストの方がね。こういう時は、もうじっくりね、やっぱ星ドラってたくさん、装備ね、見る人はたくさん見てるポイントあると思うのでね。伝説級なんでそこまで、ね、見なくてもいいのかなという感じではありますが、さあ出発していきましたね。よろしくお願いしますと。で、マルチのですね、基本、なんかたまにね、強い口調で、なんかマルチでこうスタンプで挨拶しないやつはもうブロックリスト行きだなんていうね、言う人がいますが、それめちゃくちゃ過激な意見なので、押さなくていいです。はっきり言って。普通にね、ゲームプレイすることの方が優先です。さあ、まずね、見ていきましょう。まずはね、で、自分ここでね、気をつけているのは、時たまね、ライブ配信とかでは言うんですけれども、この補助色よりもね、先に EX 化しないということはね、意識しています。おこれは先に打ちますか。なるほどですね。まずはちょっとね、水位を見守りたいなというふうに思います。これ、小玉はおそらく、パワーアップ武器なんで、自分にかけるでしょうというところですね。さあ。お、さあ、1P のゴッドハンドさん、動かないですね。お?お、これは、なるほど。そういうことですか。はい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 。なるほどですね。はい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 。じゃあね、この動きで持って、解説をしていきましょう。もうこれだけで解説することたくさんありますね。さあ、先ほどの戦い、何がいけなかったのか解説をしていきたいと思います。まず一つ目ですね。EX 化をするときに補助色よりも先に EX 化はしないというのが自分が気をつけてることです。なぜかというと、小玉する攻撃を受けてから、コンボをね、最大限の火力で叩き込めたいからですね。仮にこのように、今 2P のね、ゴッドハンドさんが EX 化してしまいましたが、それをしてしまったとしても、小玉をね、待ってから攻撃するという立ち回りが、必要になってくるのかなというふうに思います。で、これをしてしまうと、これね、先に疾風刀剣の後に小玉する攻撃が入ってしまって、コンボはね、途切れてしまいます。で、さらにですね、これ、1P さん、殴りません。これね、気持ちはね、わからんでもないんですけども、星ドラはね、最後に、コンボをすると一番火力が出ますので、自分こそがね、火力を出したいの分かるんですけど、やはりね、パワーアップ武器の人がね、入ってきたとしたならば、最後に撃つのではなく、最初にね、スキルを撃つべきなのかなというふうに思います。さあ、先ほどのマルチを踏まえて、じゃあどういう風に立ち回ればよいのかというのを解説していきます。まずは、補助色よりも先に EX 化はしないと。してしまった場合はね、ちょっと補助色のバフのスキルリールの動きを見ながら、攻撃のタイミングを見計らいましょう。補助色は速やかにね、
こだまをかけるべき人にかけてというところを徹底します。でそしてね、もう初動で先に動いてしまうと。で動けばコンボがねつながって火力が増しますので、これで2コンボ、そして最後3コンボすることによって、先ほどと同じ装備でしたが同じ条件でなんと一撃でね倒すことができるようになりました。まあ、こんなにね違うわけですね。コンボをつなげることこそがやはり星のドラゴンクエストの基本です。ということでマルチプレイの基本動作見ていきました。まあ、まとめますとスキルを使う順番ですね。もう本当に星のドラゴンクエストってタイミングで、全てが決まるゲームなので、もう本当にね、単純だけど奥深いゲームなんですが、まずね、一番最初にスキルを使うのは補助職の方ですね。なのでパーティーメンバーに1人、まあ、あるいは2人、あるいは3人いるのだとすれば、その攻撃の準備、あるいは防御の準備を行いますので、補助職が一番最初にスキルを使います。で、2番目。まあ、今ね、これ画面は天地雷鳴者なんですけれども、まあ、武器を装備している方ですね。攻撃系の武器を装備している方が2番目に、スキルを使います。で、最近のね、星のドラゴンクエストは、このパワーアップシステムというね、ものがありまして、特定の装備をしていると、より威力が上がるようなんていうね、そういったレギュレーションがありますので、まあ、そういった装備をしている方が一番最後にスキルを打ちます。ね、そうすると最大火力が出て、一気にね相手を倒せますよっていうことが、できます。なので、まあ、本当に単純な話ですね。なので本当たったこれだけで、この認識をね、多くのプレイヤーが持つことによって、マルチプレイもねはかどるなというところですね。で、まあ、今回のね、暗黒スバルの、まあ、この目標もね本当にギリギリに達成だったというふうに聞いておりまして、まあ、それも、まあ、確かにこの伝説級であっても、まあ、ああいうね先ほど見たような立ち回りの方が、まあ、これ本当にこれ実際問題めちゃくちゃ多くてですね、まあ無番で正直回ってなかった自分のね、勉強不足だったなというふうに思います。なので、まあ、今回のねこの動画を本当に多くの方に、まあ、見ていただいて、まあ、星空のプレイングのね本当に基本の基本のことしかね言ってませんので、まあ、装備がなかったとしてもこれ最初にスキル打つだけたったそれだけなので、難しいことはね何もないと思います。ということで、まあ、これね好評であれば第2回第3回ですねやっていこうと思っておりますので、ぜひぜひ、チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。まだまだね気にしてることたくさんありますので、まあ、そういった部分もね紹介できていければなというふうに思います。ということで、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。